繊細な感性、華麗なテクニック、2つが1つになるとき、ニューラインが誕生する。アフロートの宮村博樹が探求し続けるもの、それは新しい美しさ。アフロートシェルハの金子文、アーティストとして絶対に忘れないこと、それはベーシックの大切さ。